まあ今俺はだから今ランキング場外じゃん。ランキング言われると俺燃えるタイプなんだよ。今からお姉さんを僕が接待するというか。すいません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 。お姉さんの美しさでこの暑さを忘れたいな。あ、今忘れ暑さを忘れてたことです。今日はどういうあれですか、どこ行くんですか。いい買い物できましたか。何を買いに来たんですか今日は。スグレのスグレの何て言ったの。え、セフレに誕生日プレゼント買ったもの、それもう彼氏枠じゃないの。全然セフレの中でもだいぶランク高いし。え、そんなにうまいの。タンプレ買っちゃいたくなるぐらいの。え、でもセフレ止まりなんだ。彼氏枠には入れないんだ。ちなみにですけど、セフレはこう常時何人ぐらいこうキープしてるというか。現在6、5、6人。すごいね、マジで。なんか言ってることはさっきから男みたいだけど。大丈夫。5、6人。そこら辺3時間ぐらい聞きたいけど。ちょっとあそこに入っただけで水分補給できる。何それ、塩度も上げといたから。何それ、肌からも水分補給し、力も外から抜くみたいなカフェがあるので。水分補給カフェみたいな。仕事何してるの。飲食のお方ですかね。多分今までの話をやっぱりキャバとかですか。あ、キャバもやってた。今やってる。あ、メンスっていうの。キャバより名刺の方が儲かるわけ。何出てきたばっかり。あ、そういうことね。前はどこいたの。え、彼女地元だったの。あ、マジで。俺しかし出身ですけど。彼女じゃないけど俺も田舎ですけど。え、彼女どの辺ですか。駅の近く。あ、彼女じゃあ、あれ、あそこでキャバやってたの。ちょっとでチャレンジしてみようかなと。地方トップキャバ嬢である私は東京でも通用するみたいな。東京レベル高いんだ。確かに全国のハイレベル、まあ、クルーシェみたいなもんだよね。全国のハイレベルのやつはぜひしてもんね。あー確かに。いや、もう今日もやめたわ。もう入社券どう稼げるの。そこ地元にいた時よりは低い。同じぐらい。俺あんまり分かんないんだけどさ、行ったことないんだけど、オプションで稼ぐわけ。普通の手術というか表のメニューと裏メニューもある。表のメニューの稼ぎと、ルミネでもやっぱあるんだね。あ、本当ダメなの。それ本当ダメっていうのはみんな知ってて、お店も承知の上でもダメなのか。それともお店もダメって言ってんのか。あ、お店もダメって言ってんの。あ、そうなの。で、お客さんもじゃあダメっていうのは知ってて来るわけ。あ、知ってて、でも言ってくるんだ。
例えば10人中何人ぐらいが言ってくるわけ。6人ぐらい。でどういうニュアンスで言ってくるの。さも当然のように言ってくるの。まあ、ワンチャンあるかなぐらい。一応言ってみようかな。この子見てくるかどうかわかんないけど、一応言ってみようかみたいな。え、どんな言い方するの。俺と一緒になってくんねえか。確かにメインエスジョに抜いてっていうやつ無理だよね。いやーすげえな。すごい世界だね。じゃあそのスチレの5、6人のセルフデモは、そういう人たちはどこで出よう。ランキング言われると俺燃えるタイプなんだよ。なんで。そう、今からお姉さんを僕が接待するというか。ランキング上位になりたいなと思ってるわけよ。で、あとは、あ、うち結構近いんだけど、うちに猫いるんよ。猫ランキング1位なんよ。まず1匹しかいないから、1匹しかいないからランキング1位なんよ。もう常にで、今うちの猫は今シフト空いてるから、もうずっと好きらしい。で、俺も俺ん家ではトップなんよ。俺しかない。仮に猫1位で俺2位だとしたら、まあ、1位と2位はお姉さんに使うけど、そのちょっと接客ぶりというか、あとその猫とのいろんなショーもあるわけ。例えば、ネズミを1位と2位で奪い合うとか、醜い争いを。で、猫の、またたびタイムがあると、猫のバーってなるんで、俺も一緒に反響だみたいなやつを、そういうショーがあるんや、1位と2位が。もう独占だから。そう。いろんな接待を受けて、お兄さんは。僕をランキングに、まずは 何スタートなのかとか。まずはその接待を受けてもらう。で、暇でしょ。そう、ダンプレ買ったじゃん。だから猫毎日さ、かわいい。猫好きでしょ。オッケーオッケー、次行こうよ。あ、すいません。はい。まっすぐお願いします。ただいま1ヶ月限定プレゼントを配信しております。ナンパの現場で培ったこういろんなテクニックがですね、他のいろんなモテのシーンだとか普段の日常でも使えるものなんで、ぜひ概要欄から LINE 登録してゲットしておいてください。しくよ、7万人突破しました。10万人いくぞ。10万人いった暁にはとんでもないビッグプレゼント準備しますんで、ぜひ皆さんチャンネル登録まだの人お願いします。あと今のうち LINE 登録もしておいてください。